ポポルさん。あ、おかえりなさい。魔王の城の鍵について何か手がかりは見つかりましたか？ごめんなさい、もう少し時間がかかりそうなの。そうですか。ポポルさんが暗号の解読に集中できるよう俺にできる仕事はないですか？そうね、そうだわ。赤いカバンの船頭さんを知ってるわよね。最近彼が仕事を休んでいて、海岸の町まで様子見をお願いできないかしら。わかりました。解読は進めておくから安心して。この状況、前にも覚えがあるな。あの夫婦のことだ。また喧嘩でもしたのだろう。今度は喧嘩に巻き込まれぬよう、くれぐれも気をつけるのだぞ。商店街の外で遊ぶ。彼は死ななきゃいけなかったの？国門病って一体何？どうして私たちばっかりこんなことに？ねえ、ねえ。行こう。商店街から出て遊ぶなって言われているの。僕たちいい子にしてるよ。何か用ですか？もっと広いところで遊びたいな。どうしたんだ？実は息子が原因不明の病気にかかってしまったんだよ。もう1週間も経つんだけど、治るどころかだんだん悪化してきてね。1週間か、それは心配だな。そうだね。確か他の子たちと遊んでいた帰りから調子が悪そうにしてたわ。その時に何かあったのかもしれない。俺の方でも病気を治す方法を調べてみるよ。本当かい？ああ、任せておけ。相変わらずのお人よしであるな。差し当たっては子供たちからの聞き込みか。そうだな、まずその時の状況を聞きに行こう。どんな親も子供が大事か。そうだな。しかし原因がわからぬことには薬も探しようがなかろう。ならどうする？子供に聞いてみるか。子供？大人がわからないのに？我から見れば全員赤ん坊だ。どこの平原にも魔物が現れるようになって、動物たちの数が減ってるみたいよ。泥棒？以前犯人らしき影を見たんだ。
なあ、あんた。宝の地図。そうだ、宝の地図さ。大昔の金銀財宝が隠されてる場所が書かれてる地図さ。俺はそんな地図を集めて、いつかお宝を手に入れるのが夢なのさ。へえ。で、今は新しい宝の地図を探してるってわけさ。もし見つけたら、俺のところに届けてくれよ。ああ、とは言うものの、そうそう簡単に宝の地図なんて見つからないよな。野原に落ちておるわけでもあるまい。古い紙がたくさんあるところに紛れているのではないか。古い紙ね。お友達とはぐれちゃったの。あるって話があるんだよ。最近はどうも疲れやすくてね。どの仕事を紹介しようか。遠い場所から来た人が探っ依頼人の場所。どうも。聞いた情報をまとめると犯人は2人、それも子供の可能性が高いな。確か水車のそばにいつも兄弟がおったな。何か知っているのかもしれない。呪いが。北の森にこっそり遊びに行ったやつらがいるらしいんだ。あの子の病気はきっと森の呪いなんだよ。情報をまとめると、北の森、つまり神話の森に遊びに行き、そこで何かあったようだな。森の呪いなんて。それは我とてわからぬ。そうだな。本当のことを教えてほしい。君たちがこれまでの盗難の犯人なのか。いきなり尋ねるってことはもう分かってるってことだよね。そういうことだな。そうです。僕と弟の二人で盗みました。どうして盗みなんて働いたんだ。父さんにやれって命令されたので。父親に盗みをやれと。実の子供に盗みを強要するなんて。今君たちのお父さんはどこにいるんだ。多分酒場にいると思います。分かった、酒場だな。おい、あんたがあの兄弟の父親か。誰だあんた。自分の子供に盗みを働かせて恥ずかしくないのか。盗み？ああ、飯をそのあたりで適当に取ってこいってな。別にいいじゃねえかよ。というかあんた誰だよ。俺は今酒飲みで忙しいんだよ。話にならんな。
こんな奴を相手にしても時間を浪費するだけだ。こんな父親、呆れるな。しかし依頼人にはどう説明する？真相を話そう。その後あの兄弟を何とかしてやらない。だから嫌だって言ってたのに。犯人見つかりましたか？ああ見つけたんだけど。なるほど、父親に強要された子供たちが犯人だったと。物を盗んだという事実は事実だけど、できればあの子たちは救ってやりたい。そうですね、私の方からも他のお店の人に掛け合いましょう。助かる。あとはあの兄弟の今後だけど、ろくでもない父親の元から離れさせた方がいいな。このご時世みんな厳しいですからね。でも頑張って探してみます。そうだ、依頼料をまだ渡してなかったね。ちょっと少ないけど店のみんなで出し合ったお金だよ。なんということだ、子供を盗みの道具にするだなんて。まさかこんなことが起こるなんて。そこまでしなければ生きていけないのか俺たちは。少しでも魔物を減らして人々の暮らしを取り戻さねばな。ああ、ちょっとそこのお兄さん。俺のことか？そう、何でもやってくれる便利屋さんなんですってね。私宝石商をやってるんだけど、人魚の涙って宝石を探してるのよ。お兄さん、その宝石について何か知らない？悪い、俺は宝石についてよく知らないんだ。そう、困ったわね。この町に届いたことまでは分かったのに。ただの商品として探してるわけでもなさそうだな。ええ、家宝の一つだった宝石なのよ。50年前に亡くなった叔父が管理してたらしいんだけど、それ以来行方知れずでね。私の方でいろいろ調査したら、この町に宝石を送ったことまでは突き止めたのよ。なるほどね。そしたら俺も手伝おう。家宝なんて大事なものは早く見つけたいだろうし。そうね、地元の人が協力してくれた方が早そうだわ。お仕事として依頼させてもらうわね。わかった、引き受けるよ。ああ、噂は聞いてるよ。大丈夫だ。貿易に使っている大型船の調子が悪くてね、補修が必要なんだけど、丸太を5本、へこんだ金属板を20枚。わか、貿易か。どうした？いや、俺はこの場所から離れたことないから、遠い国にも行けたらなと思って。もちろん、ヨナも一緒に連れて行くんだ。いつか。できるさ。あ、丸太を人魚の涙？知らないね。宝石ならあの東大森のばあさんが詳しかったな。あの老婆か。ああ、老婆の家に何かあるかもしれん。行ってみるか。こんにちは。いろいろと噂を聞いてますよ。どんな噂かは知らないが、いろいろと面倒事を引き受けてるよ。そう、ご謙遜なさらずに。私もお仕事を頼みたいのですが。どんな仕事だ？沈没してしまった船の荷物の回収をお願いしたいのです。おそらく各地の水辺に打ち上げられていると思いますので。いいさ。ありがとうございます。そうそう、荷物の中身ですが、見ないようにしてくださいね。荷物の中身？別に見るつもりはないが、どうしてだ？いや、少々特殊な商品なので、いろいろと困ってしまうのですよ。まあ見なくても作業には問題ないしな。
これは沈没した船の荷物か。依頼人には悪いが、本当に見ても良いものなのか。しけらないように丁寧に密封してある。なかなか危なげなものを扱っておるようだな。怪しげな薬や書類が詰まってるな。一体何を運んでいるんだろう、あのばあさん。必要なのは割れたレンズ。ばあさん宛ての手紙が2通ある。消印は50年前。そういえば例の宝石がなくなったのも50年前と言っていたな。何か関連があるかもしれんな。そうだな、まずは1通目だ。今度人魚の涙を君に送ろう。君にきっと似合う宝石だ。次は2通目。すまない、人魚の涙は送れなくなってしまった。本当にすまない。人魚の涙はばあさん宛に送られるはずだった。だが2通目の手紙を見ると届いてはいない。しかし現実として宝石は元の持ち主の場所にはない。2通目の手紙はこの町から出されたことになっている。ということは手紙の偽装がここを境に始まっているということだ。郵便配達員か。ならば宝石の行方も郵便局と見て間違いないであろう。えっ、こんにちは。赤いカバンの男を探しているんです。なーに、あの夫婦また喧嘩でもしたの？実は旦那さんが家出したみたいで。今じゃ嵐の喧嘩夫婦なんて言われて町の名物だからね。旦那さんは図書館のある村の出身だからそっちに帰ってるのかも。確かお兄さんが村の衛兵だって聞いたような。わかりました。旦那さんのあなた、よく見るとなかなかハンサムね。え、いえ、け相変わらず。あら、気が変わったの？結構です。まさか、あの喧嘩夫婦が町の名物になっていようとは。驚いたな。でも、なんとなくわかるよ。あの喧嘩っぷりからは元気をもらえる気がする。正気か。我はげんなりするが。あら、そういえば前に奥さんが家出した時も南平原を探したな。そうであったか。あれからいろいろなことが変わってしまったけど、あの夫婦みたいに変わらないものがあるってことがなんだか嬉しく感じるよ。あの夫婦はもっと成長すべきだと我は思うけどな。やあ、こんにちは。海岸の町にいた赤いカバンの男、水路の船頭がどこに行ったか知らないか。家族だと聞いたんだが。ああ、あいつなら俺の弟だよ。今どこにいるのだ？知らないな、最近会ってないし。そうか。ああ、でも弟は船で手紙を運んでるって言ってたから郵便局の人が知ってるかも。郵便局か。海岸の町の配達員から話を聞けそうだ。やれやれ。
あれ、配達員さんじゃないんですね。そうなんだよ。荷物を取りに来ただけだったんだが、留守番を頼まれてな。君も荷物の受け取りかい？いえ、家出した喧嘩夫婦の旦那さんを探してるんです。何か知りませんか？悪いけど俺は力にはなれそうにないな。そういや仕事仲間も娘が家出したまま帰ってこないって心配してたな。家出で行方不明になった者が2人。その子の行き先に心当たりは？そうだね、もしかしたら町の入り江に漂着した難破船に行ったのかもしれないな。かなり大きな船でね、町の子供たちが興味津々なんだよ。町の子供たちに。難破船か、調べた方が良さそうだ。ああ、入り江に行ってみよう。カイネ、エミール、どうしたんだ？二人が町の中に入ってくるなんて。急にすみません、カイネさんがこの辺りから異様な気配を感じたみたいなんです。異様な気配？ああ、この先から音がする。だがやはり下着女の唯一と言っていい特技がそのありさまか。カイネ、どうかしたのか？いや、何でもない。ナンパ船の中に入れないかな。これだけ朽ちているのだ。どこかに穴でも開いているのではないか。穴が木の板で塞がれているな。これを溶かせば中に入れそうだ。カイネさんが感じた気配が気になります。しっかり準備してから入りましょう。至るところが腐りかけておるな。ああ。カイネ、本当に大丈夫なのか？あまり無理をしないでくださいね。そうだ、僕たちは船の外から探索しませんか？そうだな。エミール、カイネを頼んだぞ。はい。薄暗いな。ここに町の人たちがいるとは思えないが。他に手がかりがないのだ。探してみるしかあるまい。おい、そこに転がっているのはランタンではないか？油が残ってる。まだ使えそうだな。鍵がなければ先には進めぬな。今女の子が。我も見たぞ。郵便局で話を聞いた家出娘かもしれぬ。誰もいないぞ。おかしいな。バカなことを抜かすでない。どこかに抜け穴でもあるに違いない。この船は一体？難破当時のことを知る手がかりが船内に残っているかもな。この先はかなり暗そうだな。先ほど拾ったランタンを使って進むしかあるまい。
これはリンゴが落ちてる。少し傷んでるが、最近のものみたいだ。おそらくカバンの船頭が落としたものであろう。夫婦喧嘩のほとぼりが冷めるまで船に隠れるつもりだったのか。ともかく奥を探してみよう。今の音は何なんだ。上の階から聞こえたな。樽が倒れてる。中身の白い粉は小麦粉か。入り口で見た娘が倒したのだろうか。ん？おい、床を見ろ。娘が通った痕跡が白く残っておる。分厚い本が置いてあるな。航海日誌のようだな。船の進路、天候、入港記録。だがある日を境に突然記録が途切れておる。この船で一体何が起きたんだ。棚の向こうで何かが光ったぞ。調べようにも棚が邪魔で奥に行けぬ。待て、この棚動かせそうだ。床の亀裂に引っかかったようだな。棚の方から隙間風を感じるな。おい、この白いカビ、スイッチのように動かせるぞ。机に手帳が置いてある。文字と数字がびっしり書かれているな。船で扱っていた商品の記録のようだ。どうやらこの船は人身売買を行う商船だったらしい。非道なこと。人を売り物にしてたってことか。そうだ、かなりの儲けを出していたようだな。同じ人間なのにどうしてそんなことを。分かりたくもない。愚かな人間はどこにでもいるということだ。おい、隠し部屋か。大きな箱だな。金銀財宝でも入っていたか。いや、鉄でできた道具がいくつも入ってる。それは拷問器具か。ここで行われていたこと、想像したくもないな。魔物はいないみたいだな。好都合だ。早く町の者たちを見つけるぞ。白い痕跡が続いているのはここまでのようだな。何か聞こえてくるぞ。上の階の部屋を調べた方がいいのではないか。音が止んだな。女の子の声にも聞こえたけど。これは電声管か。管を通して離れた場所に声を届けるための道具だ。管がつながっている別の部屋にあの女の子がいるってことか。待て、壁に船内図が貼ってあるぞ。どうやらこの管は船尾にある船室とつながっているようだな。もっと奥に進めばいいんだな。行こう。
ランタンのおかげで随分と奥まで進めたな。そうだな。それにこの明かりを見ているとなぜか安心するんだ。お前がそんなロマンチストだったとはな。この扉は開かないようだな。ここは厨房か。大きな鍋だ。大勢の船員のためにここで料理が作られていたのだろう。ん？調理台にメモが貼ってある。ライス大盛り、ピーマン抜き。船員ごとの要望が書かれてるみたいだな。料理の好き嫌いが許されるとは。なんだこの匂いは。奥の部屋から漏れているのか。またリンゴが落ちてる。これも喧嘩夫婦の夫が落としたものか。ともかくもっと奥を探してみよう。この床。おい、無事か。ああ、なんとか大丈夫だ。ここは暗くて何も見えないな。どうやら船底まで落ちてしまったようだぞ。落ちた時にランタンをなくしたみたいだ。あれは？シロ、よかった。ようやくか。この死体は町の者たちと喧嘩夫婦の。そんな嘘だ、嘘だ。どうして、どうしてあの人が、町のみんなが。くそ。しっかりしろ。カイネが感じた気配。おそらく町の者たちを殺した犯人はこの奥にいる。絶対に許さない。もう見るな。もう。あ、お二人とも。エミール、カイネも。はい、壁の穴から中に入りました。下の真っ暗な階から物音がしたので。すまなかった。カイネの方はもう大丈夫なのか。ああ、少しはマシになった。そうか、本当に良かったよ。今度はお二人の元気がないようですけど。ところでカイネ、ちょうどこの上の階からだ。やはりな。先に進むしかなさそうだ。丸められた紙が何個も捨ててある。どれも同じ文字が書き綴られているようだが、字が汚くて読めぬ。顔色が悪い。一人で抱え込まないでください。落ち着いたら何でも話してくださいね。エミール、ありがとう。船の中で収穫はあったのか。実は町の人たちが何人も。そうか。ここが最後の部屋だ。町の者たちを殺した犯人がこの中にいるかもしれぬ。この子は船の入り口で見た。待て、
死体の転がる船の中に女の子。こいつ、まさかカイネが感じていた気配は。あれ、君は久しぶりだね。配達員さん、ここで何を。ああ、実は最近この船に通っているんだ。その女の子はこのナンパした船に乗っていたみたいでね、外に出られるようになるまで世話をしていたんだよ。そうだ、そこのあなた、つかぬことを伺いますが、その子が出血しているようで、包帯を持ってきたのはいいんですが、その女性の月のものの処置はどのようにすれば。すみませんでした。そいつに近づくな。そいつは、カイネ、エミール、こっちは何とかする。あやつらなら大丈夫だ。船が崩れるぞ。分かってる。邪魔だ。あの穴から外に出られそうだ。二人とも、よかった。はい、でも配達員さんがまだ中に。ああ、助けに行かないと。この日差しであれば、あの魔物も追ってはこれまい。今のうちに体勢を整えるぞ。バカな。それを上回る速度で再生しているのだ。この光、何か来るぞ、大使と。船にいた女の子の正体が魔物だったのね。今までの魔物とは何かが違う。油断するな。切り刻むぞ。その町のみんな絶対に許さない。野放しにすれば町が危険だ。ここで始末するぞ。今だ、一気に畳みかける。やったか。
あの大きさは。おお。回復しただと。波の攻撃ではすぐに回復されるぞ。来るぞ、かわせ。体の一部を波に変えてぶってくるの。飛んでくる槍の数が増えておるぞ。分かってる。だけど、クソも。いかん、このままでは。こっちを見ろ。こいつはお前の大事な人。なんだろう。攻撃を受けてまだ倒れぬというのか。やだ、僕怖いです。奴が魔力を集中し始めたぞ。攻撃を止める手立てはないのか。何してる。殺されるぞ。魔物の動きが止まってる。奴の魔力の中心、頭部を魔法で貫くのだ。お前なんか嫌いだ。
ありがとう。君たちには世話になったからな。かくまうぐらいお安いご用さ。本当にすまなかった。町の人たちが何人も魔物に食われて、その犯人の世話を私がずっとしていたなんて。貴様が気に病む必要はない。そうだといいんだがな。そろそろ俺たちは行くよ。まだ報告しないといけない人がいるんだ。そうか。じゃあな。また君にも手紙を届けるよ。本当に。夫は見つかったの？それは。どうして答えないの？ねえ、無事だって言ってよ。まさか、あの人はもう。旦那さんは俺たちが見つけた時にはもう手遅れで。嘘よ。どうして夫が思い出のカバンをバカみたいにずっとつけて、ずっと私のことを思ってくれて。そんなの嘘よ。嘘って言って。あの夫婦の喧嘩ももう聞けぬと思うと寂しく感じるものだな。ああ、俺がもっと早く探していれば。くそ。気負いすぎるな。お前はよくやった。今入るのはやめておこう。